なんかギターを抱えたモヒカンチカラさん、こんばんは。希望のエリアへようこそ。ありがとうございます。歌ってくれるの？どうも、希望のエリア、こんばんは。この間3月11日なんですけれども、郡山に行ってきまして、郡山の、反原発の集会でもね行ってきたんですよ。で、ね、それのもともと福島で声を上げられない人たちがいるということで、そういうのを信じていって、でその前にツイッターとかでその宣伝をしたら、結構ねメンションが飛んできて、来るなとか、そういうことをするから良くないみたいな話は、その原発のね、反原発運動が向こうの人にはなんかあんま印象良くないみたいな感じだったんですけど、で行ってみてね、もっと煙たがられると思ったんですけれども、確かにね、文句こう言ってくる人たちもいたんですけど、手振ってくれたりお辞儀してくれたりする人たちも結構多かったんですよ。だから半々ぐらいかな。やっぱ声上げられない人たちがいるっていうのは本当だと思います。でですね、東京でこうね、ツイッターとかでそこは危ないから避難しないと良くないとか、その避難しないのはバカだとか言ってる人たちがいるじゃないですか。でもね、やっぱそうするとやっぱ向こうの人たちもね、かたくなになっちゃうし、本当に逃げられない事情ってやっぱしありますもんね。そういうふうに言ってしまうのは良くないなと思います。初めの2011年の事故が起きた初めの段階で国がねちゃんとやってればそんなことはなかったと思うんですけれども、もう住んで生きちゃって普通に暮らしてるんですよ。それはもうしょうがないじゃないですか。だからね、逃げるよりもっと民間でも診療所だったりなんかそういうようなケアとか、あとは国に対する保障を訴えるとか、そういう方がいいと思います。でですね、2011年のその時に6月夏ぐらいに友達と話したんですよ。子供がいるやつで、そいつがね、だから子供ちっちゃい子がいるんだけど、こいつが子供たちにその原発事故でお前らは諦めろって言ってたんですよ。でその話を聞いて悲しいなと思いました。そうですね。でもなんだろうな、やっぱこう国がちゃんとやんないとそういう人たちも、結構いますよね。でそんな気持ちで作った歌を一曲お願いします。1、2、3、4。
願いをね、なんか希望のエリアにぴったりな感じで、はい、ありがとうございました。これからも一緒に頑張っていきます。ありがとうございます。